はい、こんばんは、親父です。今日はね、12月の14日水曜日です。今日はね、こちら、マクドナルドに行ってきましたよ。というのも、ついに今年の置いといて、こちらね、超グラコロ。グラコロ解禁ってことでね、残業1時間だけして、すぐマックに行って帰ってきました。さあ五感で楽しもうってことでね、もう買ってからねちょっと経ってるんだよね。車で近いところに何気にないのがね。でそしてね、ちょっとやっぱり食べとこうかなと思って、こちらチキンマックナゲット15ピース、これを買ってきました。以前からね、このナゲットのソースカレー味、これが気になってたんですけど、ちょっと食べずじまいだったんで、ちょっとね、チャレンジメニューではないですけど、それとね含めて買ってきました。であとはね、バーベキューマスタードソース、これよく見ると高さが違うね。ほらね。というわけでちょっとね食べていきたいと思います。グラコロがね超グラコロになったからさ、どうなったのかというねところでもあるんですけど、個人的にはね、食べ親しんでる慣れてる味なんでね、変にね美味しすぎちゃうとね、食べ物はね思い出も込みで食べる部分もあるんで、香りがね、バターの香りするわ。ちょっとどうなのかね、見た目的にはさほど変わらない感はありますけど、確かにバター風味はします。じゃあね、いただきます。まず一口。確かにね、パンのバター感はすごい香ってくるわ。卵ソースのことも言ってたんですけど、やっぱりちょっと多いのかもしれないね。でちょっとサクサク感もアップしてるね。揚げたてってよりは、一手間加えたのかな、衣に。おいしい。本当はねいっぱい買いたかったんですけど、一つでね。あとお供はね、大好きファンタメロンでね。グラコロはねまた明日も食べます。じゃあナゲットいきましょうか。15ピースということでね、結構入ってます。ブログの写真撮るの忘れてた。これ反対側から撮っとこうか。反対から撮れば食べてないように見えるかな。案外見えるよ。ほら、案外ごまかせるものです。でナゲットの方もいいね。今日はねあれやってんのよ。何これ珍百景、久しぶりに。こうしといた方がいい、こうしてた方がいい。とりあえずこのねフルーツカレーソースというのがね前から気になってたんで、これいきたいと思います。甘い香りがするね。甘めの
うん、甘いね。甘い。甘さの強いカレーソースです。もちろんスパイス感も感じることはできます。うん、これもね、ちょい足しレシピできそうですね。案外私ね、ナゲットこのままでもいけるタイプなんで、こういうのもらってもね、置いとく時があります。でね、このマスタードソースなんかはね、サラダに入れても美味しい。で、こっちのバーベキューソースはね、スパゲティ、ナポリタンみたいなのにね、ケチャップとね、ちょっとこれを入れるだけでね、ちょっとコクが出ますね。そういうことがこのカレーも何かしらできそうな気がします。うん、面白い。うん。ナゲットはでも100円やるでしょ、クーポンで。なんでね、これ15ピースで390円なんですけど、1箱あたりに換算すると130円だからちょっと割高感を感じるんでね、それでなかなか買わなかったんですけど、今回はね、いろいろ YouTube とかでも見て、ちょっと食べるかと、がっつり食べてみるかってことで買ってみました。基本的にはね、これ好き。マスタード。マスタード一番好き。確かにケンタッキーのナゲットと比べると若干硬いよね。この衣からくる分もあるのかもしれないけど、てかグラコロ冷めちゃうからグラコロ食べようよ。いやでもグラコロね、1年待った甲斐があった。うん、おいしい。うん、今日はね、セブンイレブンでね、ふわとろクリームわらびメープルソースも買ってあります。うん、まあ確かにね、メニューほどのね、感じはないですけど、十分美味しいです。単品でね、340円。クーポンで買ったんで320円でした。うん。ちゃんとキャベツも食べないとね。うん。このね、
包み紙にもね五感で食べるみたいなことが書いてありますね。ナゲット全然いけるよね、15個は。ちょっとバーベキューも開けようか。バーベキューはね、ほんとね、スパゲティにちょっと入れると美味しい。スパゲティが一気に美味しくなる。うん。これね、カメラがちょっと低いからね、親父の20が僕は映っちゃうんだよな。うん。おいしい。顎がやられてくるね。うん。うん。これからでも12月も半ばになっていろいろテレビもねスペシャル番組がやってくるから楽しみだね。私もねテレビ好きなんでね、ご飯をね仕事頑張って帰ってきてご飯を食べながらね面白いテレビを見る、これがね一つの幸せになっております。うん。グラコロ、超グラコロ。ちょっと読んでみようか。バターの香りをまずは堪能。これは確かに感じた。袋を開けてすぐには来なかったけど、鼻を近づけて嗅いだ時と、あと食べた時にねバター感を感じましたね。風味といいでね、新しいバンズとソースをチェック。これに関してはね若干卵ソースが多くなってるのかなっていうのあったけど、そんな感じなかったね。でふんわりバンズの食感に集中やっぱり買って10分ぐらい経ってたからかな。もちろんふんわり感はあるんだけど、以前と変わった感じはしなかったかな。買ってすぐ食べればもっと感じるのかもしれません。でサクサクコロッケに耳を澄ます。確かにねちょっと食感は良くなってました。何かしら衣に加えてるんではないかと思われます。で最後の1個がリッチになったソースのコクを楽しむ。ソース感じなかったな。いやソースはわかるけどリッチになったかどうかはわかんない。おやばい、もう時間がない。はい、ってことでねあと5ピース残ってるんですけど必ず食べます。それではねまたバイバイ。